ちゃった。カメラは決定的な瞬間を、よく汚れちゃった。ちょっとかな。ゲップしてなかった。ごめん。そうだね、忘れたね。一回出しちゃう。ゲップを出します。これで出るって言ったんだよね、笑ってる。おうそれはおならです。おなら？今のはゲップじゃなくておならですよ。嘘、ゲップだよ。今のゲップ？うんだって口でグッて言わなかったよ。ゲップだって。そうなの？腹圧だって、おならの肛門圧感じなかったもん。本当。今のゲップだそうです。おもちゃん大成功ですね。ちょっと聞いてごらん、音声。じゃあ、入る？入ってる。じゃあゲップだよ今の。そっか。ゲップでしょよ今のは。